はい、こんにちは、梅野です。本日はアジサイの撮り方をご紹介します。はい、では早速撮っていきたいと思います。まずカメラを始めたばっかりの方の失敗例としては、こう撮ってしまうということですね。アジサイに対して正面で撮ってしまうことが多いと思うので、こことこことこことだいたい奥行きが同じなので、写真全体がのっぺりした印象になってしまいます。奥行き感がないですので、あんまり写真の広がりというかそういうのがなく、一枚絵っていう形で撮ってしまうので、なんか思ってたのと違うなっていう写真になってしまいます。なのでここはもう簡単に立っている角度をちょっと変えてあげるだけで、手前とで後ろが背景にボケますし、道も入れるようであれば道のラインを入れてあげるとパースっていうのが効いて、より写真に奥行き感を出すことができます。なのでまずは正面じゃなくて、ちょっとだけ角度変えるだけでもだいぶ写真が変わってきますので、ちょっと角度をつけて撮ってみましょう。はい、カメラを設定していきます。手前の青いアジサイにピントを合わせて、で奥の道とかも映していくんですけど、その場合は、完全にはっきり映す必要はないので、ちょっとボケさせて撮っていきます。なので F 値を F 値4まで下げてきまして、背景の部分をちょっとグラデーションでボケさせて、より奥行き感を表現していこうと思います。この場合でシャッタースピード100分の1秒出てますので、ISO感度はもう100のままで OK です。ではこの設定で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。真正面から撮った写真に比べてちょっと角度を変えるだけでも背景のアジサイとかがボケてくれて、奥行き感を出すことができます。で今回僕は、右側に道を入れてみましたので、道もですね、この広角で撮ると手前が広く映って奥に行くほど狭くなってますので、これでパースが効いた感じになりまして、写真により奥行き感を持たすことができます。そしたら次の写真撮っていきましょう。はい、次は前ボケを使って撮っていきましょう。ここの青いアジサイさんを前ボケに使って、奥のここにピントを合わせて撮っていきます。ここ一体を前ボケに使って、あっちの奥のアジサイにピントを合わせて撮ってみます。はい、カメラを設定していきます。F 値は 5.6 に設定しまして、で手前のアジサイを前ボケしつつ、奥のアジサイをしっかりと撮っていきます。あんまり F 値低くしすぎると、奥のアジサイを撮った時も手前の方はピントが合ってるんですけど、ちょっと後ろになると早ボケ始めているっていうことも起こってしまいますので、ちゃんと撮りたいアジサイには全体にピントが合うように F 値 5.6 に設定していきます。でこの場合でシャッタースピード250分の1秒出てますので、手ブレしないので ISO感度は100で OK です。それではこれで撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。手前のアジサイは前ボケさせて、奥のアジサイにしっかりピントを合わせて撮りました。前ボケを使うことで奥行き感の表現にもなりますし、写真自体がちょっと華やかに色の要素を入れることができるので、華やかにすることができます。で今回の場合やと前ボケとピントが合ってる中景と背景と3層構造の写真になりますので、より奥行き感とか立体感を表現することができます。そしたら次撮っていきましょう。はい、次は
玉ぼけを使って撮っていきます。で玉ぼけするところは、光ってるところがだいたい玉ぼけするんですけど、ちょっとこういう木があるところやと、この空のところはさすがに玉ぼけしないんですけど、あっちの木の合間からちょっと空が見えるところ、ああいうところは玉ぼけしてくれやすいので、それを狙っていきます。そしたらここのアジサイをメインにして、ちょっと下から撮るとこの背景が入りますよね。でここで F 値をちょっと下げてあげると、こっちにピント合わせてあっちの背景が玉ぼけになるので、写真の演出として使うことができます。はい、カメラを設定していきます。背景を玉ぼけさせたいので F 値は 4.5 に設定しました。これ以上上げると玉ぼけがちっちゃくなりすぎてあんまり演出になりませんし、ここからさらに、下げてしまうとこの玉ぼけが大きくなりすぎて、なんかこう玉の形じゃなくてちょっとこうラグビー状というかレモン型っていうのかな、そういう形になっちゃうので F 値は 4.5 に設定しました。で F2.8 にするよりは、さっきも言いましたけども、ピントを合わせたいアジサイの全体にしっかりとピントが合うようになりますので F 値は 4.5 で撮っていきます。でこの場合でシャッタースピードは320分の1秒出てますので、手ブレしないので ISO 感度100で OK です。それではこれで撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。縦構図で撮りまして、3分割の左下の交差点にピントを合わせるアジサイを入れまして、でその反対側、対比となる形で奥に玉ぼけを入れています。F4.5 にしたので、玉ぼけっていう名前の通り丸型になって、綺麗に撮れたんじゃないかと思います。アジサイの近くは、川辺であったりとか、ちょっとこういうなんていうかな、こう木があるところ、木とか草か、あとビニールハウスとか、そういうところも全部玉ぼけしてくれると思うので、狙えるところは狙っていってあげると、ちょっと人とは違うような写真が撮れるんじゃないかと思います。はい、次はアジサイはメインなんですけど、アジサイの葉っぱもちょっとこうサブ的な感じで入れて撮ってあげる方法になります。ちょっと待ってください、蚊がちょっと。はい。で、アジサイはもう日の丸構図で撮るんですけど、ここの葉っぱ4つあるんですけど、ちょっとクローバーじゃないな、なんていうかな、このちょうどこう左右と上下に分かれてなんか綺麗だったので、これ日の丸構図のど真ん中にアジサイを配置して、横にこの葉っぱが上下左右に綺麗に分かれていく感じの構図で撮ってみたいと思います。はい、カメラを設定していきます。F 値は 5.6 に設定しまして、アジサイとでちょっと後ろにある葉っぱの方もそこそこピント合わせて撮りたいので F 値 5.6 に設定しました。シャッタースピードがこのままやと結構遅いので、ここは ISO 感度を上げていきます。焦点距離120ぐらいで撮っていくので、160あれば多分もうちょっとか200分の1秒あれば手ブレしないので、ISO 感度は640まで上げてシャッタースピードを確保していきます。それではこれで撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。ど真ん中にアジサイを置いて、で後ろのアジサイの葉っぱが左右上下に綺麗に分かれている感じで撮りました。で F 値 5.6 まで上げていましたので、背景のアジサイの葉っぱも、ボケすぎることなく、くっきりしすぎることもなく撮れたと思います。後ろの葉っぱを、F 値8とかに絞ってくっきりさせすぎてしまうと、結局なんかこうアジサイとアジサイの葉っぱがなんか一緒っていうか一体になってしまって、なんかのっぺりした写真になりすぎてしまうので、ここはちょっとボケさせた方がいいかなと思いました。人によってね好みはあると思うんですけど、こういう写真もねバリエーションの一つとして撮ってみてください。
はい、次は、いつものやつですね。対比構図で撮っていきたいと思います。これ3分割の構図の中で、3分割の右下の交差点にピントを合わせるアジサイを入れて、3分割の左上の交差点にボケさせるアジサイを入れて撮っていきます。はい、カメラの設定していきます。F 値は5に設定しまして、手前のアジサイをしっかりとピント合わせるのとともに、背景のアジサイをあまりボケさせないようにして撮っていきます。F2.8 とかにしてしまうと、後ろのアジサイがボケすぎて、ちょっともう色の要素だけになっちゃうので、ちょっとアジサイって分かるように F5 に設定しました。でこの場合で、シャッタースピード320分の1秒ぐらい出てるんですけど、ちょっと望遠で撮っていくので重くて手がガタガタするので、保険で ISO 感度250まで上げてシャッタースピードを速くしています。それではこれで撮っていきましょう。はい、撮った写真がこんな感じになります。よく使われる構図の一つなんですけども、シンプルに撮りやすいのと、狙いやすい。大体どんな場所でもこの構図っていうのを狙うことができるので、とりあえず1枚目の写真とかには向いている構図になります。であとはシンプルに綺麗に被写体を見せやすいっていうのもありますね。で手前のアジサイにピントを合わせて、で背景のアジサイは F5 にしたことでボケてるんですけども、アジサイって分かるぐらいのディティールは保っていますので、こんな感じで撮ってみてください。はい、今日はアジサイの撮り方について、ご紹介しました。今が5月の23、高知県はもうめちゃくちゃ暑くなってきてまして、だいぶ汗だくなんですけど、汗だくなのと蚊がちょっとひどいんで、もうそろそろ帰りたいと思います。それではまた次の動画も、あとあれか、アジサイも今日だけじゃなくてこれから見頃を迎えるので、いろいろ撮っていきたいと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。